こんにちは。チベットテレビのテストもです。チベットディスウィークではチベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王は12月にシッキムとブッガヤを訪問される予定です。ダライラマ法王は元ヨーロッパ議会議長のハンス・ゲルト・ポタリング博士と会談しました。ペンバツリン主席大臣はカナダにおけるチベットの人権擁護を継続。カナダ議会はペンバツリン主席大臣を歓迎しました。BTAG オーストラリア戦略会議は地域コーディネーターの任命と行動計画の採択で終了しました。情報国際関係省のノルジンドマ大臣はオーストラリアとニュージーランドへの訪問を終えました。オーストラリア全島チベット議員連盟はペニオン外務大臣に国連中国定期審査でチベット問題を提起するよう要請しました。ベルギー連邦議会外交委員会委員長はチベットの子どもたちに対する寄宿制学校への強制入学の停止を求めました。日本、チベット、ウイグル、南モンゴルは東京で中国の非道な国家宗教事務局令第19号を非難するセミナーを実施しました。情報国際関係省のチベット博物館はチベットの人権擁護を提唱する展示会を開始しました。アルナチャルプラディッシュ州のチベット支援団体はイタナガルで執行部会議を開催しました。ダライラマ法庁のウェブサイトによると、ダライラマ法王はシーキム州の要請に応じて、シーキムのベルジョスタジウムでゲルセトメ散歩の菩薩の37修行について1日法話を行う予定です。続いて12月14日、法王は西ベンガル州サルガラのセドギュテ総院で一般の法話と菩提心発生の儀式を行います。法王は12月20日から1月1日までブッガヤを訪問し、教えを説かれます。今週月曜日、元ヨーロッパ議会議長でダライラマ法王14世の友人であるハンス・ゲルト・ポッタリング博士がダラムサラにあるダライラマ法王のご自宅を訪れました。I remember when we had a preparatory meeting in my office as President of the European Parliament. Before your great speech, you said to me, my comrade. And I said, I don't like the word comrade. And then you said, we are friends. We are friends. And since then, we are friends. ポタリング博士はダライラマ法王との面会の後、中央チベット政権を訪れ、タラムドマジャンラ文部大臣と面会し、交流を深めました。また今週火曜日、チベット亡命議会を訪問し、ケンボスナムテンベル議長、トマス・リンデーカン副議長、常任委員会のメンバーと会談し、共通の関心事である様々な問題について話し合いました。今週水曜日、中央チベット政権のペンバツリン主席大臣は、カナダ議会チベット友好議員連盟の新しい議長であるジェームズ・マロニー氏と、グレッグ・ファガス議長と会員メンバーの立ち会いのもと、カナダ議会で歓迎されました。Elected as Sick Young in 2021, he's the voice of the Tibetan people around the world, including right here in Canada, Mr. Speaker. And Mr. Speaker, he too served as the Speaker of the Parliament of the Central Tibetan Administration. カナダ議会チベット友好議員連盟は主席大臣の送別リセプションを開催し、チベット友好議員連盟からなる多数のカナダ国会議員が出席しました。主席大臣は3日間にわたるハリファクス国際安全保障フォーラム2023で演説し、オタワで多くの国会議員、政府関係者、チベット支援者と面会し、チベットの自由闘争への支持を集めるとともに、中華人民共和国の下でのチベットにおける人権侵害の問題を提起しました。11月19日、主席大臣はカナダの首都に到着すると、カナダチベット委員会のシェラプテルチン事務局長とオタワチベットコミュニティ協会の役員から温かい歓迎を受けました。オタワでペンバツシン主席大臣はブロック・ケベコのリーダーであるフランスワ・ブランシェット議員、
アレクシス・ブリネル議員、ジュリー議員と会談し、交流を深めました。また、カナダの法務大臣であり、司法長官でもあるアリフ・ベラニ議員、長年のチベット支援者であり、チベット友好議員連盟副会長のガネット・ジェニー議員、オタワチベットの友のメンバーとも会談しました。会談では主席大臣はチベットコミュニティを代表して支援者たちに感謝の意を示し、カナダのチベット支援強化について話し合いました。さらに国会議員や支援者との交流の中で、中国共産党政権におけるチベットの人権状況などを報告しました。今週月曜日、ペンバセン主席大臣はカナダの代表的なニュース番組 CBC Power and Politics でカナダのテレビジャーナリストデビッド・コクライ氏とチベットにおける人権について話し合いました。ワシントン DC チベット事務所のナムギョチュル代表とカナダチベット委員会のシェラプ・デルチン事務局長が同行しました。We travel around the world to let people know about what's happening inside Tibet, particularly Chinese policies that are more tightening and that are all aimed at eradication of the Tibetan people's identity inside Tibet, and also to seek support, both political and financial support for the Tibetan cause. 11月17日、キャンベラのチベット情報局と中央チベット政権情報国際関係省との共催による BTAG オーストラリア戦略会議及び人権擁護トレーニングがオーストラリア国立記者クラブで開催され、オーストラリア内外の要人、専門家、人権擁護者が集まり、オーストラリアでのチベット擁護活動について議論し、計画を練りました。中央チベット政権情報国際関係省のノルジンドルマ大臣とジャネート・ライス上院議員が主賓として開会式に出席し、基調講演の中でノルジンドルマ大臣はチベットの自由運動の継続と発展におけるチベットの若者の参加の意義を強調しました。元オーストラリア国防大臣のケビン・アンドリアス氏がチベット・オーストラリア・中国の関係について、サッカーでチベット環境専門家のガブリエル・フライト氏が気候変動とチベット、特にチベットで行われている大規模なリチウムの採掘について、亡命チベット議会議員のテンジン・プンソク・ドリン氏がチベットの若者の役割とチベットの未来について、オーストラリアチベット評議会執行役員のゾイ・ベドフォード博士がアドバカーシーと人権についてそれぞれ講演しました。元チベット国会議員であり、オーストラリアのアムネスティ・インターネショナルの戦略キャンペーンリーダーであるキンゾム氏は、キャンペーン運動構築、政治的な人権擁護の戦略化における重要な要素について議論しました。BTAG オーストラリア戦略会議及びアドボカシートレーニングの2日目は、各地域コーディネーターの任命や各地域におけるチベット人権擁護の推進と持続を目的とした行動計画の策定など、一連の重要な進展で閉幕を閉じました。中チベット政権チベット人権擁護部門の BTAG オーストレーシア地域コーディネーターツテンドルマ氏は、国際チベット青年フォーラム2023の行動計画を発表し、国際チベット青年フォーラムからの洞察を分かち合いました。BTAG ミーティング兼トレーニング終了後、中央チベット政権情報国際関係省のノルジンドルマ大臣は、チベットキャンベラ事務所のカマシンゲ代表とともに、キャンベラからシドニーに行き、シドニーでオーストラリアチベット評議会のスタッフやメンバーと面会し交流しました。その後、中国の民主活動家、台湾人、香港人、ウイグル人、オーストラリアを拠点とする複数の団体や NGO の代表者と夕食を共にしました。ノルジンドルマ大臣はオーストラリア訪問を終えた後、11月19日、ニュージーランドのウェリントンに到着し、空港でチベットの友ウェリントン支部のメンバーであるロビン氏に温かく迎えられました。また、ウェリントンを拠点とするフォートの他のメンバーと会い、チベット運動への長年の支援に感謝しました。大臣はチベットの危機的な状況を伝え、チベット仏教の中国化と寄宿制学校を通じて文化の大量虐殺が行われていることを伝えました。また、中国とチベットの紛争を解決するための中央チベット政権の中道政策について、
説明しました。今週の火曜日、ノルジンドマ大臣はオーストラリアにあるマウントインディ記念ホールでニュージーランドのチベット人コミュニティのメンバーやチベット支援者と面会し交流しました。今週月曜日にはニュージーランドのウェリントンで開催された国際関係における戦略的パートナーシップと協力におけるニュージーランドの主要なシンクタンクであるアジア太平洋地域のセキュリティイノベーションの年次サミットに中央チベット政権情報国際関係省のノルジンドマ大臣とキャンベラチベット事務所仲間信玄代表が参加しました。大臣はソフトパワーの国家戦略と政策対話のための文化外交の討論に参加し、チベットの外交努力におけるソフトパワーの概念と文化的遺産と潜在的手段がどのようにチベットの外交的影響力を高めるかについて講演しました。この年次サミットでは様々な国の外交官や専門家が参加し、意見交換を行い、現在の国際情勢を取り巻く複雑さについて理解を深めました。大臣はニュージーランド訪問を終え、11月22日、オークランドからインドに帰国しました。オーストラリア全島チベット議員連盟は11月16日、ペニウォン外務大臣に対し、2024年1月に予定されている国連の中国に関する定期審査において、中国チベット紛争と中国の非道な人権記録を提起するよう求める文書を送りました。オーストラリア全島チベット議員連盟の共同議長であるディーン・スミス上院議員、スーダン・テンプルマン下院議員、ジャネット・ライス上院議員は外務大臣に対し、中国の普遍的定期審査に対するオーストラリアの提出文書において、中国政府が奨励する少数民族や宗教的少数派といった用語を使用するのではなく、チベットやチベット人について直接言及するよう訴えました。この文書はオーストラリアが国連の人権に関する定期審査である UPR のプロセス完全性とオーストラリアの人権へのコミットメントを維持することへの期待を表明して締めくくられています。今週の月曜日、世界子どもの日にあたり、ベルギー連邦議会外交委員会のベン・フーフ委員長は、家族から引き離された100万人のチベットの子どもたちが中国国営の寄宿制学校に強制的に入学させられていることを非難しました。フーフ委員長はチベットの言語、文化、宗教、アイデンティティを根絶することを目的としたこの政策は容認できないとしています。ヴェン・フーフ委員長は中国当局に対しチベット人の子どもたちを寄宿制学校への強制的に入学させることをやめるよう求め、さらに抑圧的な同化政策をやめ、国際法の下での中国の義務を遵守するよう求めました。今週の月曜日、セーブチベットネットワークとチベットジャパンは9月1日に発布された中国の国家宗教事務局令第19号に関するセミナーを東京の新宿歴史博物館で開催しました。国会議員である三林博美氏、宮脇純子博士、スーパーサンガ副会長の小林修恵氏、南モンゴルクリル隊幹事長のグブルド・アルチャ氏、日本ウイグル協会の総統氏、ダライラマ法日本代表部事務所のアリア・ツワンギャルポ博士が講演し、この宗教命令の恐ろしさについて語りました。参加者は中国共産党政権が中国とその戦略地における宗教活動を完全に統制するために発布したこの宗教命令の評価を行いました。中央チベット政権情報国際関係省のチベット博物館が中央チベット政権の取材地である岩見基所に移転して以来、訪問者数は年間8万人から3万5千人に減少しました。しかし、チベット博物館はこの巡回展を通じてより多様なコミュニティ、特にチベットとその文化遺産に親近感を抱いているマクロ漢字を訪れる観光客を巻き込み、提唱していくつもりです。アルナチャルプラデシュチベット支援団体は11月19日、イダルナガにおいて、アルナチャルプラデシュチベット支援団体会長、シュリタルタラック議長のもと、執行部会議を開催しました。
会議には元国会議員であり、インドチベット問題コアグループ全国代表であるシュリ・アル・クリミ氏、チベット人活動家で作家のテンジン・ツンドゥイ氏、就食料委員会委員長のイタナガル、仏教文化会長のレキワンチュク氏、州内の様々なコミュニティの代表者、そして多くの親しい人々が出席しました。TSGAP の会長であるシュリ・タルタラキ氏は最近チベット国境を訪問し、国境地域の人々と交流したことがチベット人を支援するきっかけになったと説明し、アルナチャルの人々とチベット人との環境的なつながりについて語りました。アルナチャルプラデシュ州のチベット支援団体は40人の新しい執行部メンバーからなり、これらのメンバーは元閣僚、元州議会議員、コーポレーター、元パンチャヤット指導者、政府職員及び公務員から選出されました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。